どうもフィッシャーシュです。マサイ。おお、なんだろう。おお、チクワ。いや。ガチガチ。はい。お前、定位置分かってきたな。ね。こんにちは。今日はですね、はい、この動画は、うん、ちょっと俺がやってみてえと思ったやつで、僕が体調崩した時があったんですけど、それがね、だいたい1年前とか2年前ぐらいになるのかな。ちょっと喉ぶっ壊しちゃって、それで休暇を取るみたいな動画撮ったの覚えてる？はいはいはい、扁桃腺のやつか。そう。今は大丈夫かな？今はまあ特にそんなに異常はなくって感じだけど。ああ、よかったです。まあちょっとあまりにもね、今後気になってきたら手術とかも考えてるんだけど、はい、その休暇の旅みたいなのを一応動画でやったんですよ。はい、1日休みを取れみたいな動画で、うん、こうマサイにそれを言ってもらって1日休み取って、うん、でまあ俺は俺なりの休みを動画撮ろうって言って、まあ結局休んでるが微妙だったんですけど、編集して編集もしてましたけど、1日休みをもらった動画で、はいはい、あるワンシーンがあったんですけどね、覚えてるかな。ティーカッププードルのお店に行って、うん、癒されるみたいな動画やったんですよ。あー、犬カフェか。そうです、そうです。ああプードルがいっぱいいてね、ああすごい楽しかったんですよ。ああ、すごい笑顔だったね。で、僕動物めっちゃ好きで、これちっちゃい頃からシルクってマジで動物好きで、うん、飼育係とかもやってたぐらいね。そうで、うん、動物とかは俺調べるの大好きなのよ。図鑑とかを子供の頃から本当腐るほど持ってて、うん、なんなら図鑑とね、うん、お仕事してました。ああ、そうですね、やりましたね。生き物が大好きだね、うん、で、これは哺乳類だけじゃなくて、うん、まあ僕飼ってるのもあるんですけど、爬虫類とか、うん、両生類、魚類、虫も好きなんですよ、うん、昆虫もそう。昆虫ももう何でも基本的に僕好きなんだ。はいはい。やってみたい生活があって、あ、分かった、説明できない。分かった。一生に一度やってみてえと思った企画、多分大変なんだけど、ああどうしてもこの夏にやりたい企画があって、今回僕がやろうとしてる企画、生き物1000匹に会えるまで帰れません。1000匹？え、1000匹？動物園とかにアポ取るのはなし。俺の詩人だけ、まあ YouTuber とか芸能人さんとか限定です。マジで？やります。え、1本のメインの動画に1000匹映るってことでしょ？この動画で1000匹映ります。マジで言ってるぞ。できる？本当に？いや、やります。俺の知り合いの友達とかはあり、はい、けどもう基本的にそういう、なんだろう、まあすごく有名どころの上野動物園とかそういうのはなし。いろんな動物と触れ合って帰ってきます。1000匹動物に会いに行けばクリア。マジで？いろんな場所に行きます。1000匹生き物を撮影して帰ってきます。関東圏はもちろん九州にも行きます。九州行くの？いろんな動物に会ってきます。もう一本で生き物図鑑できちゃう。いや、ほんとそのぐらいのレベルですよ。ああ、やっぱいっぱいの動物に囲まれるってすごく幸せなんですよ。ああ、で、僕もね、動物のためなら全然結構いろんな場所移動するぐらい好きなんで、これヤバい企画やってみようかと。とんでもない。もう道端とかでも探す。それ楽しい、それ楽しい。だから身の回り見れば意外と生物いるね。いるよっていうのも勉強になるし、ああ、そこにいなかった生物に会いたかったら自分から足を運ぼうという、動物に癒される旅で、なんでここに来たか、もう一つ理由があって、1匹目、あなた1匹目、記念すべき1匹目は、まあ、フィッシャーズのアイドル、ちくわです。ちくわです。だからこの子からスタートして、うん、いろんなところ回って自分の家に戻って1000匹達成します。いやー、いいね、楽しみだな。はい、マサイのお家の子ですね。うん、ちくわ、ちくわちゃん、ロングコートチワワだよね。そう、ロングコートチワワですね。ね、11歳になりました。かわいい、ね、この間ね、誕生日ケーキすごい食べる動画人気だったね。そう、セカンダリーであげたやつね。見てみてください。こんなに顔もちゃもちゃにされても何にも言わない。あー、ちょっとちょっと、あー。君が1匹目です。かわいいね。よかったね。なんか嬉しいね。ちくわくん0歳の頃からシルク立ってるから、ね、そうだね。いってらっしゃい。いや、この動画多分みんな好きな動画になると思うんで、うん、頑張ってきます。生き物1000匹に会えるまで帰れません。スタート、イエーイ。いてどうも、次の日になりましたね。めっちゃ眠い、めっちゃ眠い。さあ、今日はね、丸一日動いてくっていう日なんですけど、まずね、早速、生き物の紹介といきましょうか。ここ僕の家なんですけど、僕の家の生き物を紹介します。こちらね、うちのボールパイソンでーす。この子ですね、おっきいヘビになります。まあ、おっきいって言ってもね、まあ、すごく飼いやすいサイズのヘビですね。性格としてはね、結構臆病な子です、この子は。まあ、うちに来て結構経つかな、あの子は。3匹目はこの子ですね。エメラルドツリーモニターと言います。で、結構珍しくてね、この子はブルーバックっていう種、どこ行くねん。ブルーバックっていうね、種類になります。背中がね、ちょっと青みがかってるんですよ。この子も結構臆病です。うん。
あのカサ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 ね、すぐ逃げようとする子ですね。そしてね、4匹目、この子になります。アフリカンロックモニターでございます。かわいいね、アフリカンロックモニター。この子はね、あのもっともっと大きくなる種類のね、オオトカゲになります。この子もね、赤ちゃんの時にうちに来てね、あのすくすく成長して結構大きいサイズになりましたね。結構ね、お腹が空いてるんでしょうか、すごく狙ってきますね。この子はよく食べるね、元気な子でございます。うち見てもらったら分かるようにね、爬虫類が多いです。この子、コバルトツリーモニターのレイヤちゃんですね。レックスです。こっちはね、ブラックツリーモニターでございます。僕には慣れてます。全然ね、手とか出してもね、ビクってなったりせず、むしろ結構寄ってくる子なんですよ。まあ、それで言うとレイヤの方がちょっと恥ずかしがり屋かな。まあでもそれでもね、全然慣れてますね。めちゃくちゃ移ろうとしてくるね。この子もいましたね。うちのクサガメでございます。今ね、日光浴、まあバスキング中でございます。こうやって甲羅をね、干して太陽光を吸収してね、丈夫な甲羅を作るわけなんですけど、この子もね、だいぶ、昔から僕の家にいる長い子ですね。この子が多分一番古いかな。小学校3年生頃からね、僕の家にいます。じゃあちょっと行ってくるね。バイバイ。さあ、1000匹にはまだまだって感じですけど、早速、お宅訪問に行きたいと思います。はい、まずお一人目、真夜中のビバリウムさんです。真夜中のビバリウムです。うわー、このね、声量マジで俺夜めっちゃ聞いてた眠たくなるんですよね。よく言われます。めっちゃ眠たくなるんだよ。ほんとね、すっごい大きいサイズのヘビとかを飼われてる方なんですけど、何種類ぐらい飼われてるんですか？種類は分かんないですけど、匹数は100匹前後ぐらいヘビ、ヘビでいますね。待って、一人目の訪問先でもう100匹いったんだけど僕あの個人チャンネルとかをやり始めてから、そもそもワニさんとか、アニマルズさんとか生き物系 YouTuber の方と関わるようになって、でそれで、まあ、昔から本当いっぱい見てたんですけど、ちょっと今日ようやく、今日あの初対面なんですよ。見させていただきましょう。で僕あの本当に動画でずっと見てたね、チャウチャウがいるの。かわいい、大きくなったのあんた。超かわいくない？大きいねライオンみたいだな。おお、今いくつなんですか？1歳半ぐらい。1歳半でこのサイズなんだ。ねえ、あー、なんだそのカメラはって。これ全然よごろない。一応ね、カウンターのアプリ入れました。あの今引数で使ってます。今8匹目フェレットのウサギとモルモットがおりますね。ふにゃふにゃだ、かわいい。じゃあ邪魔じゃね2匹ともフェレット。はい。わあ、かわいい。おーおー、スリッパの中に入ろうとしてる狭いとこ好きなんですよね。ああ、だからか。溝に入ろうとする。まあ入れそうだしな。ちゃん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 、フェレットかわいい。携帯が、あ、踏んじゃった。あ、大丈夫です。あ、踏んじゃった。これで、あ、10匹です。毛がもくもくなる。うわ、顔は、あ、いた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 。こんにちは。アンゴラウサギちゃんで11匹目。鼻が低いわけで、でも全然ね、ガブとかいかないから、あなた偉いな。毛がすごいね。よかったね、爪切ってもらってね、あなた。超可愛い、ふわふわする。あ、可愛い。うわー。およ。なんか疑問を持ってそうな。そうそうそう。顔してる。ずっと頭にハテナマーク浮かんでるよね。可愛いですよね。可愛い。天然っぽくて可愛い。ちょっと緊張してるね。動き止まるもんね、少しね。この部屋だけで1、2、3、4、5、6、7匹。7匹いる。え、猫ちゃん来た。ノルウェージャンフォレストキャットとラグドールの。ああ。なんかでもいいね、動物たちが気ままにさ、こうやって歩き回ってる自由な証拠だ。この、かわいい。この子はメインクーンですね。ああ。大変だ。うわー、どっか行った。鼻のホコリ落とすやつじゃん。上にピーって伸びてる。超かわいい。あ。気持ちいいのかな。目が閉じかかってる。これいいね、どこ行っても寂しくないもんね。次の部屋見てもいいですか？はい、どこ行きましょう。すごい、どこ行きましょうってなんだよ。テレビは誰？うわ、見たい。うわ、見たい。ここなんだ。うわ、やっぱやっぱ、ちょっと全体映して部屋。うわ、一本だけ綺麗めっちゃ綺麗な。
やつ。うーわー、めっちゃ綺麗ですね、抜いた。綺麗に抜けました。すげえな、これは。ジャガーカーペットパイソンのアルビノですね。アルビノなんだ、はい、すごい綺麗な子が多いな、ここのヘビは。だってこのサイズのさ、ヘビを飼ってたらさ、うわ、でっかいなって普通の家ならなるもんね。あのね、横にでかすぎる子が。ヘビのタワーマンションだもん、これ。これ全部ヘビ入ってるんですか。ほぼ全部入ってますね、いろいろ。うわー、え、ちょ、裸を触っていいですか。これ、鱗がないんですよ。え、変な感じ、うん、え、コンスネーク、はい、へぇ、鱗ないの。触った感覚がやっぱ全然サラサラ、うん、気持ちいい。サラサラだ。うわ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 、すごい長長長長。バロンコダマヘビっていう。バロンコダマヘビ、鼻がちょっと上がってる。そう、鼻に角みたいなのが、なんか生えてる角が。へぇ、珍しい。マジで何でもいるな。タワーマンションの引き数数えていいですか。はい、カリフォルニアキングスネーク。あ、これヘビを食って生きてる子でしたっけ。ヘビも食うんですけど、まあ普通に飼ってれば、あのネズミ。あー、結構何でも。すごいね、黒と白でこんな綺麗に縦に白の島が入るんだね。これも結構柄がいろいろあって、あ、これはストライプのタイプ。やっぱこの爬虫類とかって、このモルフ選びとかもね、楽しみの一つだから。で、あなたも気になってんの。あなた、さっきまであんなシャイだったのに。赤股っていう。赤股、沖縄で見たことある。沖縄のヘビです、ね、うん、赤股。赤股って結構なんか凶暴な子が多いんですか。もうほぼ凶暴ですね。やっぱ荒いな、ちょっと。イシカンブラックキングスネークっていう、あ、真っ黒なタイプですね。脱皮前、脱皮前です。あ、目がちょっとね、曇ってるから脱皮前。脱皮前でこんな綺麗なんだ。テキサスラットスネーク、そういうことよくて。目が可愛い、黒目。見て、でもなんかめっちゃ狙われてる気しかしない。これ狙ってますね。サンビームスネーク。うわぁ、光の当たり具合によってさ、色が全然違うわ。かわいい、目ちっちゃ。種類で数えてもめちゃめちゃいるよ。おぉ、びっくりした。あ、びっくりした。死んだと思わなかった、今。気づいた、ここにいたわ今。うわ、またいかついのが来たよ。マットな感じ、鋼の錬金術師の単行本の表紙と同じ。うん、触り心地が。バイパーボアっていう。あ、バイパーボア。あー、頭のこの三角な感じかっこいいね。あ、噛まれそう。あ、噛まれそうっていう感じなんですね。顔いかつ、ね、顔がかっこいい。うん、かっこいい。こわもてだよ。バイパーボア全体がそういう感じではないんですか。いや、全部全部の感じはザラザラ。へー、シフィックグランドボア。へー、ちょっとバイパーボアのシュッとしたバージョンみたいな。ああ、確かに。してますね。うん、さっきより華奢に見えるね。捕まえたシマヘビ、でも結構大きいですね。野生化から野生です。ここに。うわー、あら、これもカーペットバイソンですね。ちょっと違う種類。多分大きい。鼻がまん丸で可愛いね。あ、青大将ですね。こっちも。あ、うおー、めっちゃ青いな。北海道。いや、これはね、違うんですよ。え、どこ。その辺のやつです。あ、でも、え、その辺のやつでこんなに青いんですか。青大将です。アルビノです。全然納得いかないね。青くないもんね。いや、でもこれ青大将なんですね。あ、でも顔は確かにそんな感じだ。後ろに小判並べてさ、なんか金運アップの画像とか作れるもんね。もう余裕にこの家だけで多分100いくぞ。ここの紹介が終わっただけですもんね。そうですね。集計に行きたいと思います。いろいろとちょっと数えてきますね。カウントしてきます。待ってて、どこから行けばいいんだこれ。マジでどこから行けばいいんだろう。スキニーラットですかこれ。スキニーハムスター。ハムスター、毛が生えてないさ、あの裸ん坊に見えるハムスターって。ハムスターですこれ。あなたハムスターなの。え、かわいいね。ちょっと目がシパシパしてんのがかわいいわ。かわいい。あ、尻尾短い。お尻かわいいよ、すごい。ほら、オラオラで見てる子いるよ。もう伸びきってるもん。ケージ全部自作ですか。あ、この木のやつは作りました。やっば、チャンネルの焼き印こうやって入ってるんだよ。このサイズ買うってなったらもうないか、ケージ買うの。あっても高いか。高いっすですよね。こういうケージ作ってるあのケージ屋さんも結構あるんですけど、うんうん、やっぱ高いからもう自分で作っちゃおうってなる人も多いですね。確かに、やっぱホームセンターとかで全部集めてきて、まあね、ガラスとかサイズカットしてくれるから
それで作るのが一番安上がりかもね。シシワナちゃんマウスとか食べるときめっちゃ可愛いのよ。そうそう、モキモキしてるね。あ、潜ってた。そうです、ケニアサンドバーっていう砂に。おー、結構なんか赤みの強みな。これ大人？大人ですよ、もうこれ。めちゃめちゃちっちゃい顔。あー、可愛い。おー、びっくりびっくりレオパもすごい柄多いですもんね。もう品種いっぱいですね。ですよね、はい、それこそ俺だって黒のさ、やっぱトカゲとか爬虫類大好きだから、やっぱまずブラックナイト見に行こうって一回見に行ったことがあっていたんだよ。でもそれによってさ、その子によって黒さも違うじゃん。真っ黒な子探そうと思うといるけどね。高い高い。先に数えてじゃあ見てく方式で行こうかこれすごいよ、めちゃくちゃ時間かかると思う。大きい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 。もう一匹とは思えんサイズしとる。お、あら、まさかのオオトカゲ。オオトカゲ。サルバか。サルバです。でかいな。え、これは一匹ですか。これ一匹です。一匹の長さじゃねえ。でっけえ。これそれこそあれですか、もう出してみることも第三者がいる場合はできない。出すのはいけます。あ、触らなければ。はい。このサイズリアルに見たくない。いかちい顔。俺の使ってるマジックマウスよりでかいもんね。はい。とろ船でこの音絶対にカメさん。キズメリクガメ。ああ、キズメリクガメとかもリクガメ系のさ、本当に何野菜とかさ草食べてる音めっちゃいいよね。引数を数えてるからすごくなりそうなんだけど。腹掛けみたいな。あ、これ腹掛けガメ。あ、ピンクで綺麗だけど腹掛けガメ。餌が赤いんですよ。それが、あ、色素が色がついてる。ええー、これもヘビです。水ヘビみたいな。そうです。はあ、ヘビにもいろいろあるね。こんなでかいんだ。これはかなり特別でかいと思います。こんなでかいかね。お腹フルーツみたいな色してるじゃん。ブーこの子ちょっとツボだな。俺カエルと考えたら重いな。牛というか豚さんの鳴き声だったけどね。こっちもグリーンパイですね。え、めっちゃ顔でかい。うわー、顔いかついな。あれ、この子あれですか、脱皮お手伝いした。あ、そうです。そう、脱皮お手伝いするっていう動画、そう、前帯輪さんの動画でかなり見られてる動画です。そうですね。一本のさ、横のこの棒に対するこの巻き方みたいな、これが可愛いよ。これ子供の頃やっぱ見てさ、俺もさ、どうやって巻いてんだろうってめちゃくちゃやっぱ気になったもんね。巻く瞬間とかやっぱ見ちゃうもんだから。どうやってなってんの。おお、すごい。うわー、待って、正確に数えるのが大変な子が来た。無理かもしれん。ちょ待って、やべえ、わけわかんなくなってきた。そうですね、65ぐらいだ。100匹超えました。おめでとうございます。100匹超えました。うーわ、すごい量のマウス。でも俺ネズミ苦手だけど全然これは大丈夫。ほんとあの渋谷とか新宿にいるめちゃんこ汚い子が無理なんだけど、多分ネズミが苦手なんじゃなくて汚いのが無理なんだと思う。この子大丈夫だもん、全然触れって言われたら触れるし。これでここの部屋は終了。ちょっとじゃあ見ていいですか。それこそ、はい。うわ、やった。げえよなこれな。全部、確かにここ真ん中に椅子ドンって置いて、こうやって俺もうビール飲みながらとかさ、ハイボール飲みながらとか見渡したいわ。これお世話してんだからな、すげえよ。外にドンって出るの網目初めてかも。うーわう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 わ、かっこよ。でかっ。だって全身乗せきらないでしょこれ。うわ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 、巻きついてる。うーわ、すげえ。またちっちゃい方。これでまだちっちゃいの。全然ちっちゃいです何歳とかだと思う。何個は。でももう4歳ぐらいなのかな、おそらく。うーわ大変な思いさせちゃってるみたい。うわ、すげえわ。別の生き物みたいに思う。別だわ。すげえすげえ。おおおおおお、ちょっとケージ清掃とかするだけでも一苦労ですね。そうですね。ありがとうございます。これは貴重だ。もう巻きついちゃってるもん戻ってた。かわいい。おおほほほほほ、出てきたでもこのレベルの大きさの子があと1、2、3、4、
何匹いんだろうね。絶対凶暴だね。いかつい。しかも止まってる動きが怖い。大アナコンダと、うん、黄色アナコンダの子供みたいな。ブラッドバイソンもいかついぞ。 T-Rですね。これが T-Rなんだ。重たっ。え、待って、この子でこの重さか。おお、ごめんなさい、ごめんなさい、ごめんなさい。はい、すいません。めっちゃこっち向いてる。うわ、びっくりした。いろんなところで音が鳴るからびっくりするね。今だから2部屋ですよね、多分。そうですね。え、2部屋で135匹です。うわ、でもここ嬉しい。もうなんかもう迷子ビバさんさ、ここの部屋。そうですよね。だから、え、待って、えげつねえ量いるぞ。いや、鳥肌レベルでしょ。こんないんだよ、まだ。ここは引き数は分かってて40いるはずです。 40? ちょうど40。ここ全部ボールパイソンです。これボールパイソンのモルフなんですか。これモルフです。こんなあんの。これ同じ生き物ですよ。なのにこんだけ差があるっていう。爬虫類を好きな理由が分かるでしょう。ね。あ、顔めっちゃ可愛い、この子。少しだけさ、おでこのところに黒色が入ってる。蛇の好きなの、ここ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 好きなんよ。ここさ、指入れてこうやって入れたくなんない。でもなんか色とかさ、質感というかね、なんか触った感じすごい気持ちよさそう、この子。ここで40か。これで40。ボールパイソン専門店さんとかもありますもんね。ありますね。一日ここに入れるぞ、はい、カピバラいんの。フロとカピバラと奥にアルマジロ。アルマジロ。あ、動画で見た。おお、かわいいね。すごいな、アルマジロが家にいるっていう生活。面白いな。あ、ミネラルを補給できる岩塩みたいなのがあるんですよ。塩の塊ですね。大きいけどやっぱあれだよね、ちょっとこうネズミっぽくて。このビビンとかかわいいな。あ、そんな端っこいかんくてもなんもせんよ。おいで。メンフクロウ。メンフクロウです。お湯とかやっぱ入りますか。お湯入りますね。やっぱ入るんだ。冬とか特にお湯にしてやると使ってますね。へえ。まだいるんですか、お写真。あらららら。チュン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 。コールダックだ。すごく綺麗、真っ白。この子だけちょっと黒が。あ、本当だ。混じってる。ちょっと混ざってる。尻尾がくるんってなってるのがオス。オス。なってないとメス。メス。あ、ここで見分けつけるんだ。違う声出てるね。グワグワグワとなんかピヨピヨピヨが。黙った。ラットマウス、これ何匹いんだこれ。うわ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 、すごいことに。数えてみよう。え、でも可愛いな。可愛いっすよ。可愛い。おお。でも種類的には渋谷にいるゴミ屋さんというドブネズミとあんま変わんないっすけど。ドブネズミ。17か。数え終わったのかな、これで。これで鶏が。鶏鶏。いや、マヨビバさんの家こんなにラットとかマウスいいんだね。かわいい。これ鶏なんていう種類ですか。ブラマっていう。ブラマ。でっかい。うわ、足まで毛生えてる。こういうデザインのハイブランドの服あるよな。あなたがさっきコケコッコ言ってたの。そうです。あなたね、鶏が3羽。はい。うわで、終わりです。終わりました。ありがとうございます。え、ちょっとこれは予想外でした。本当ですか。正直迷い岩さんの家、数え終わって426匹です。おいや、おーのレベルじゃないですよ、これは。これを面倒見てるってことよ。お世話で1日潰れる人がありますよ、多分。そうっすね、なんか一日中世話しながら、ね、動画撮影しながらみたいな日々を送ってますね。床材描いたりとかさ、水新しくしたりとかね、マジ容易に一日潰れるし、多分冷凍庫とかめちゃくちゃ多分ご飯入ってるわけじゃん。それ全部解凍とかするわけよ。で、なんか温度でさ、餌あげる時間とか見てさ、その間に多分他の作業とかしてるわけじゃん。
大変よこれは。いやでも見れてるからこうやってねすくすく育ってるわけだからね。念願のね迷い場ハウスに来れてよかったです。大体1時間半すげえわ。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ということで、まあ、2軒目になるんですかね。ワニさんでございます。お、ワニです。爬虫類館、オープンおめでとうございます。ありがとうございます。早速ネットニュースになってましたもんね。そうですね。何反響すごかったですか。やっぱ結構やっぱ俺のこと YouTuber としては俺を知らないお客さんも来てくれたりして。それめっちゃ嬉しいです。動物、生き物を、1000匹、見つけるまで帰れませんをやってるんですけど、今からワニさんの爬虫類館で生き物を見させていただきたいなと思います。お願いします。お願いします。あ、本物だった。ヤゴヒキガエル、はい、ペット用で販売してるんですよ。販売してるんだ。はい、そう、ヤゴヒキガエル個体によってだいぶなんか体色とか模様が異なるんで、その違いをね見極めてなんか自分好みの子を選ぶっていうのも楽しいんですよ、ね、あの赤い子、あの下に今乗られてる子可愛い。可愛いですよね。あの子可愛い。全然違うな、上の子と色。めっちゃおる、めっちゃおるぞこれはめちゃめちゃいるぞ。わー、すごい可愛い。カリフォルニアキングスネーク、バンデットアルビノっていうちょっとなんかまあシマ模様になるアルビノの子。へえ。野生とかで言ったらびっくりするよねこれね。うわ、見るからに幸運そうな。おお、ヒヤッとしてて気持ちいいすごいな。これ先に数えてさ軽く見てた方がいいよね。あ、こいつはコーンスネークですね。まあ、ファイアテッセラっていう品種なんですけど、すごい赤く気に入っちゃって買いました。めっちゃ赤いな。今日さ、現場今2軒目なんじゃん。1軒目も2軒目もコケココが聞こえるねなんかずっと朝みたいな感じだね。双子スーパーレッド。怒ってます。怒ってる。怒られてる。なんか俺何もしてないよ今。ちょっと喉震えるから。ほら、震えたあれ、威嚇なんだ。サバンナモニター、かわいい。お、ここは2匹いるよ。色の薄い子の方ちょっと、どっちも年上ですね。年上。ちょっとなんか今にも泣きそうな顔してるねでっかっ。これやばいですよ。あー、お魚がいると思って、岩だと思ってた。でかくね。甲羅だけで60センチあって、多分尻尾と頭含めたら1メーター20センチくらい。この子47歳らしいんでね。47。はい、もう先輩ですよね。大先輩だわ。大先輩。腕いってみ、一発だからね。これ体重53キロあるから持ち上げるのめちゃくちゃ大変でしたね。あ、そっか、ここに入れるために。そう、入れる。もうヒーヒーいながら。うわ、きつい。重いだけじゃなくて噛まれたらやばいし、爪も強いしで。ですよね。もうだって動くからね、しかもね。これ要はあれですね、餌用で入れてるってことですね。餌用で、はい。これでも全然危機感ないこのワニさんの家に来るとね、ケージが参考になるっていうねこれは面白いな。アルビノのサルバトルモニター。なんかある？めちゃくちゃ人に慣れてるね。ここがラフネックモニターってまたオートロケが入ってるんですよね。今流木の下で隠れてる。小型恐竜っぽいな。すごい。そう、なんかまた独特のなんかシュッとした形でかっこよさがあるんですよね。で、ザラクビオートカゲっていう和名では言うんですけど、その名の通り首がね。本当だ。お、あ、こっち向いた。パンサだ。これはサルバのメラニスティックだ。そうです。さっきのが白で次黒。ああ、ちょっと顔出した今。トーマス工業ワダマってちっちゃいトカゲちゃん出た。今結構ね、岩の隙間に引きこもってるんですけど、今出てる。出てますね。顔なんか独特だよね。おじさんみたいな顔してるよく言われる。ルマ星だ。そう、乗ってる。なんだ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 、あの乗ってんだ。あ、パリピなんですよ。パリピが一匹どんな数え方なの。ここ二匹か。はい、この辺で取れる機械ですね。これオスなんだよね。そう、ヒキガエルってオスは脇腹こうやって持たれると泣くんですよね。だから交尾の時に僕オスだよっていう印でしたっけ。そうそうそう、他のオスがこうやってやっぱりこうしがみついて交尾しようとするんで、しがみつかれたら、いやオスなんでやめてもらっていいですかっつって断り方なんだよねこれが。レッドテグ。そう、タナルのレッドテグーちゃん。すげえ気持ちいい。プニプニのしのしどっか行こうとしてる。グリーンイグアナのアサンティックブルーなんですけど、
ことめっちゃ荒いんですよね。奥にいる。ブチギレた。綺麗でかっこいい。怒ってる。はい、こっちもブチギレです。トッケイヤモリ野生化してネズミとかも食ってるらしいですからね。待ってください。サイズがでかいもんな。口ずっと開けっぱじゃん。ショップでも必ず噛むって書かれて売られてましたから。それ買ったんですね。それ買いました。それでもいいとき。もうデカさに惚れたか。デカさに惚れました。あー、いやでかいわ。インド星柄っていう。あの柄によくなるよね。そう、まあ、でもこれが意外とその野生化の草むらとかではなんか隠れるのにちょうどいいものらしいですね。これはちょっとすごいな。ここはでかいの多いですからね。これはあとスペース的にすごくいいな。こちらさっきのメラニスティックのサラボトモニターのメスの子ですね。メスの子、はい、水の中好きですね。名前の通りだね、水男とか。うちで最も荒いヘビ。この子もフルブラックっていうね、特に色味が黒いちょっと、うん、まあいい子なんですけども、うん、この下の子がスマトラブラッドパイソンの本来の色の子ですね。うわ、めちゃめちゃ綺麗。このケージは結構ね、こだわって作ったいいケージして、グリーンイグアナの、まあ、レッドっていう赤い品種の子ですね。いいケージにいるね、君は。この子すごいおとなしくて 触れるし、うん、手からも餌食べてくれる子なんて。いや、1メもでかいな。俺も多分全長で言ったら1メートルはあると思うんで。あ、ここもワニガメか。そうです。これも多分1回会ったことある。あ、うちに自宅で飼ってたことですね。ワニさんのメガネ界隈初めて見る。ちょっとなんかあれだな、やっぱ爬虫類の中でもさ、ちょっと群を抜いてすごいな。別格っすよ。別格だな。イカチー。うわ、怖え。でもここから餌あげてるから。うわ、面会みたいになっちゃってる。いかつ正面の顔。これほどまでにガラスに感謝したことないぞ。ロブくん。そう、ロブくん。さっきの子よりはちっちゃいけど、でもこれでも立派な歯だな。これでも噛まれたらカーテンプル貫通するんでね。可愛い、立ってるみたい。意外とやっぱこの水中のワニの姿ってね、可愛いんですよね。可愛い。無防備にしか見えないんだけどな。いかついな、でも水面から出てるところは。お互い向き合って何してんの。外から声が向こうもあるえ。あ、ほんとだ。いけ、大型水槽ゾーン。ほんとだ、まだ先がある。うわ、めっちゃいる。めっちゃいた。まだまだいます。めちゃめちゃいたわ。うわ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 。アミヤカルバいたね。はい、すごい食欲旺盛な。もうもう、あ、もう来てる。うわ、ほんでめっちゃおる。ちょっと数えます。うわ、むずい、むずいぞ。餌の子たち今日買ってきて入れたばっかなんで、はい、もう買った数だったら、はい、200です。え、200。メダカ200と、あとこの金魚は50買ってきてます。で、250。250。検証円になる。よっしゃー、あっちー。よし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 。まだ土壌もいますけどね。土壌、土壌は数えよう。まだおる。まだ。あー、気持ちいい。もちもち。腹掛け型のハミ肉ですね。おまんじゅうみたいよ。全部出ちゃってるもん、これ。すごい。集会だ、集会。みんな来たぞ。すげえ。アルビノの、もう緑ですらないね。もう緑のかけらが一切ないからね。赤耳だけ残ったの。うわ、これはいっぱいいるね。こっちのスペースをまだ見れてないからどの感じ。めっちゃ奥行きあった。これは俺が石垣島で捕まえてきたイグアナが4匹入ってます。4匹。グリーンイグアナ、ドラドキャットっていう、まあ、アマゾンに住んでるナマズの仲間が。え、面白顔。え、ちょっと馬面っすよね。おー、なんだこの顔。そう、尻尾の先端がすごく長くて美しいんですよね。おー、すっぽんもどき、かわいい。ちょっと豚っ鼻でかわいい。すごいな、タートルトークみたいな。確かに背面が黒いからめっちゃ見やすい。おお、タイガーシャベルノーズキャップ。そうです。あ、やっぱシャベルみたいな鼻をしてるんでね。本当に大型の魚類が、はい、良い。それこそなんかいろんなさ、柄とかさ、なんか本とかを見ちゃうとさ、いいなと思うんだよね。え、なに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 、面白い魚っすよね。え、マドラーみたい。
このジムナーカスって、もうジムナーカスか魚がこれしかいないんで、なんか何の仲間とかも言えないんですよ。ジムナーカスはジムナーカスみたいな。ああ、もうこの子はこの子なんだ。そうなんですよ。あんまり近い魚がいないんですよ。なんで尻尾そうなったんだろう。でも背びれめちゃくちゃ綺麗。わー、この泳ぎ方が優雅でいいですよね。顔もちょっと可愛い。そう、意外となんかちょっとイルカみたいな可愛い系の顔してるんですよ。そうですね、イルカっぽい。実はこいつちょっと電気を発する能力持ってて。え、電気ウナギみたいに。え、そうなんだ。ピリッとなんか痛いほどじゃないんですけど、そのちょっとした電気で周りの環境をなんか電磁波で偵察するみたいな。あー、すごい。なかなか見れんな、これは。ナワヤスリヒビっていう、お魚を食べてる。呼吸自体は肺なんですか。そうですね、だからたまに顔を水面から上げて。そうなんだ。キラリカエルだ。笑ってるみたいだね。で、こっちがジーベンロック長首が。かわいい。この子はもう笑ってるよ、絶対。で、これで終わりと見せかけてるんですよね。見せかけて、まだ見せかけてるわ。うわ、外だ。はめようとしてる、俺の腕を。痛いよ。痛いよ。こんな人だ。この中かわいいね。そうなんだ。リクガメちゃんの放し飼いゾーンになってます。すげえ。リクガメを放し飼いできるのすごいな。いっぱいいる。あれは違うか。あれは違います。あれ違いますよね。あれ違います。リクガメ的な最長ですか、アルダブラは。生きるの。そうですね、100年以上生きると言われてるんで。人間で100年も生きたらニュースになるじゃん。かわいいっすよね。かわいい。あ、落ちたよ。一生こうやってリクガメの餌やりして暮らしたいな。これゆっくりできるな。音がいい。めちゃめちゃ食べますよね。めっちゃ食べますね。ここに暮らしたら時間の感覚わかんなくなるわ。カラソル立てても転がりたいもん。いや、もう変な感じになりそう。あ、でもそっか、数えないと。仕事思い出した。もう iPhone 置いてたしね、俺今。これね、ちょっと黒い特殊なアヤムセマニっていう品種のニワトリなんですよ。カラスの濡れ羽みたいな感じで、なんか黒の中にもちょっと青とか緑の光沢がある美しい子なんですよね。実はこいつ、俺が卵から育てた子なんで、もう人になれてて、人の名が、こいつ俺が走ると寄ってくるんですよ。え、これ、これじゃん、これ。よー、すごい、寄ってった。最近はちょっとこのメスを買っちゃったから、人間よりちょっとメスの方に夢中で、あんまりついてきてくれなくなっちゃった。あと他のニワトリに喧嘩売る。やっぱオスのニワトリとちょっと縄張りみたいなのがあって。あ、そっか、そっか。おとなしい。かわいい。怖いよね、これ。怖いよ。ワニのオブジェを陸地側にしてますけど、はい、いや、ワニさんの家だとオブジェに見えんのよな、これ。カメがいるから大丈夫ってちょっと不安になるよ。え、これで終わりかな。そうですね、終了と。ここにもうワニさんの飼ってる子たちはみんな来てるってことですか。いや、まだ残ってる子いるんですけど、まあ、ほぼほぼ来てますね。ほぼほぼ、はい、2軒目のワニさんのうち終了でございます。ありがとうございました。いや、こちらこそありがとうございます。1軒目と2軒目を合わせて合計で838です。おお。え、2軒目で800いくら ?400 匹ぐらいいたんだよ。そうっすね。そんないたんだ。そんないたんだ。400匹の面倒は見れんぞ。うわー、ちょっと、驚きの、ね、引き数でしたけど。ということで、2軒目はワリさんの爬虫類館に来させていただきましたという。じゃあ次ちょっと3軒目に行きましょうか。ありがとうございました。ありがとうございました。オープン本当におめでとうございます。ありがとうございます。今、佐賀にいます。まあ、家に帰れないんでね、1000匹まだ見てないんで、まあちょっとね、別の別件があるんですけどね。正直言う、めっちゃ眠い。なんでね、佐賀にいるか、まあ一旦置いといて、マサイの家、俺の家、そして真夜中のビバリウムさん、かっこ早朝、ワニさんの爬虫類か、今800でしょう。800、340、160匹。生き物に1000匹入るまで帰れませんの、この企画中のコラボで、実は佐賀でもう一件あって、先に言うとですね、釣岡です。釣岡さんの家で、多分動物何匹かいますかって聞いたら、いますって言ってたんで、そこでね、ワンちゃん、いやでも20匹ぐらいいたら嬉しいかな。20匹って結構ですからね。まあ魚飼ってることを祈る。その後にちょっとお仕事があって帰って、東京着いたら、そこからまあ行けたらいいねとは思ってます。ということで、今日は体力温存のために今からもう休みます。とりあえず寝る場所が確保できてよかったです。おやすみ。
はい、ということで、3軒目ですかね。いや、まあ厳密に言うと5軒目かになります。佐賀に来ていて、まあ旅館で寝てからこっち来たんですけど、まさかのコラボでしょ。ここのコラボはなかなかないですよね。うえー、釣岡さんです。魚つながりで、ね、魚つながり、まあ、そうですね。それで釣られるんですよ。もうあの釣岡さんとタガデっていうコラボはね初めてなんですけど、もう見た感じ生き物がいるんですよ。めちゃくちゃいますね。めちゃくちゃいますね。まあ生き物に1000匹会えるまで帰れませんという企画で、そうなんですよ。昨日の朝から一生移動しててで今ここに来れたということなんですけど、ちょっとここで正直言うと何匹カウントできるかによって僕のここからの道が変わってくる。結構いけると思うけど。結構いけますか。結構いける。じゃあちょっとあの魚類とかも含まれるんで、はい、はい、虫も OK です。あ、じゃあめっちゃいい。もう田んぼ行ったらいっぱいいる。確かに、あそこでめちゃくちゃいっぱいいる。熱帯魚ですけど、はい、ナマズの仲間のシャベルノーズキャット。あー、はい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 。で、こっちが、レインボースネークヘッド。あー、なんかちょっとアミアカルバみたいな、そんな感じの、はい、スネークヘッド。アミアカルバをご存知とは。うわー、2匹ですね、はいはい、これが海水魚のクダゴンベッド、はい、泳ぎ方面白いの、はい。インヌがいる。うわー、あの結構僕夢なんですよね、あのゴールデンレトリバーこうやって寝るっていう。毎晩一緒に寝てます。いや、めっちゃ可愛いわ。マリモちゃん。マリモちゃん。マリモちゃん。可愛い。はい。堤防にいた子です。そうです。あ、見た。寄ってきた子。そうです、そうです。あ、もう4年ぐらい前じゃないかな。柄めちゃめちゃ綺麗。こちらもミスちゃん。すごい、これいいね。ひよこだ。結構でも大きい。もう、3週間ぐらいかな。あー、かわいい。おいおい。あ、うんこした。ポロってなんか落ちた。あったかいわ。白メダカ。メダカもいろいろと、そういうこと品種あるから。そうなんです。これ、視聴者さんがくれて。へー。はい、おー、すげえ神秘的なメダカだ。白メダカが、あ、5匹いる。前川清さんからいただいて。来い、来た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 。うい、うわ、すごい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 。鯉をもらえることってあるんですね。メダカあるある。いや、ないない。いや、ないと思いますよ。てか、庭の池がやっぱいいな。あと、こっち鯉が10匹、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。すごい、いいペースで。どうぞ。あ、すいません。うわ、すごい。スタジオ。おい、眠れや。あ、眠れ、おいで。ちょっとまだ緊張してて、全身に力がすごい。かわいい。うわ、美形やね、君。あ、来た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 。これは一生できるな。これは酒飲みてぇな。ここに置いてこうやってるの。かわいい。ずっとしちゃうぞ。ずっとしちゃうな。くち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 。かわいい。やばくない？楽しい？楽しいですか？いやー、楽しかった。ずっと遊んでた。いい感じじゃない？いい感じじゃない？これ。で、生き物的には以上ですかね。はい、以上です。以上になります。結構進んだんじゃない？もうちょい。気になるね。でもカメラ見慣れてない？またカメラ見慣れてるでしょ。あなたね、あちらで釣岡さんが料理をしてくれてる中、いいのかなと思いつつやめられない。ちょっと離れられない。あらー、やばい。これは可愛すぎる。可愛すぎる。ちょっと休むか。疲れたか。寝ちゃう。これやばいな。寝れるぞマジで。やばい。やばすぎる。モフモフだ。おいで。ほら聞いて。おいでおいで。ダリも。おいでおいで。やば。それめっちゃ写真撮ってほしいよ。めっちゃいい。一度記念にもなるよ。あらー、めちゃくちゃいい写真や。なんか来てくれました。来てくれました。その感じ、うちでもなかなか見れない。羨ましい。かわいい。え、それちょっとずるいな。にゃーって。これはやばい、マジで。ここに
顔乗せてくれるのめっちゃ嬉しい。めっちゃいい感じですよ。うわー、ほんとすいません、癒されてるだけでごめんなさい。いやいやいや、全然楽しんでもらえそうだ。本当に動けない。どうぞ。え、高級海鮮丼です。これはすげえな。マル君もう行こうか。うわ、これはちょっと嬉しいわ。すごい。じゃあこれをいただいて次行きましょうか。ん、ちょちょ、カウント1。はい、というわけで、佐賀から帰ってきました。東京です。あ、そうなんです。佐賀に行ってたんです。佐賀に行ってて、で、家に今帰れなくて僕。あ、そうなんですか。そうなんですよ。アニマルハウス、ゆうきさんでございます。あー、よろしくお願いします。テレビにもね、出てらして、急なんですけど、しかも初対面なんですけど、本当に急にあの連絡を取らせていただいて、ここからコラボっていう形になったんですけど、生き物1000匹に会えるまで帰れませんをやってるんです。あ、それで帰れないんですか。そうなんです。それで今僕帰れなくて、多頭飼いしてる方の家とか行けたらいいなで急遽連絡したって感じ。ああ、そういうことなんですね。はい、数えさせてもらっても大丈夫ですか。わかりました。やったー。6歳じゃん。みたいね。もう10歳でおじいちゃんなんです。そうなんだ。みえー、ミーアキャットちゃん。みーちゃん、あら、かわいい。おっきいケージだ。そうなんです、結構動くんで、うん、あー、おとなしい。めちゃくちゃおとなしい。鼻水出てるよ。癒し系だね、君は。お、めっちゃおとなしいですね。そうなんですよ。赤鼻熊です。かわいい。お、お、大きい。大きい、大きい。全然触ってもらって大丈夫です。本当ですか。はい、何にもしないで大丈夫ですよ。え、なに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 。ほいほい。なになになに。どこまで来るつもり。一旦チェックだよな。はい、一旦確認をしてるのか。え、おい、おい、どう、大丈夫そう。大丈夫そうか。気に入られてますね。あ、よかった。めちゃくちゃ気に入られてます。大丈夫そう。大丈夫そう。なんだ、はい、どうでしょうか。はいはいはい、オッケー。はい、熊ちゃん。かわいい。おいで。コツメカワウソのコツメちゃんです。え、お腹かわいい。あら、顔かわいいね、あなた。うちの子はちょっと、はい、警戒心が強すぎて、はい、他の人をあんまりって感じなんです。ちょっと緊張してるか。めっちゃプニプニなんだけど、手。え、お腹めっちゃかわいい。めっちゃ食べるんですよ。かわいい。ぽよぽよだ。さっきね、それこそあのお家着いた時にこうやって外にいたんだけど、そしたらキューって声が聞こえて、カワウソが甘えてるって思って。さっき泣いてたね。カワウソはちょっとかわいいな。この動画で多分まだ出てきてない動物ちゃんたちがいっぱい今回ここの家にはいるね。あ、甘えてる声、カワウソが。シバちゃんがいらっしゃいますね。かわいいね。階段で待ってる。ね、ああ、ベタとかも。そうですね、ベタ一匹と、はい、キングちゃんが今3匹です。3匹。はい。ツンツンツン。マリモリも引きいる。なんとここで今すごいいい数字になってますね。また後で見せましょう。今ちょっとチラッと見る。こうなりました。あ、かわいい。何あなた。こんなにワンちゃんがいる空間いいね。かわいいね。お餅みたいよね。色がすごい綺麗。アプリコットっていう色なの。へぇー、すっぽん。そうです、中国すっぽんっていう。あぁ、高校の頃買いたかったんですよ、フェレック。これはちょっと間近で見るとより可愛いな。あなた可愛い。耳大きいね。別世界の生き物だ。可愛い。やば、やばいわ。うん、うん、うん、かわいい。甘えてんの。あら、ペロって。かわいいね、あなた。上にいますか。上にいます。じゃあちょっと上の方に行っても大丈夫ですか。全然大丈夫です。よし、じゃあ見に行こう。行きましょうか。今、1回以上ですかって言われて、はい、いや、猫ちゃん、そういえばいないなと思って、はい、あ、出てきた。あら、いたの、あなた。上手ね、隠れんのね。あらら、かわいい。まだいるのかもって思わせてくれるな、これは。え、シルクさん、今猫何匹見ました。今2です。2。はい。え、いや、4いるんですよ。4いる。2しかまだ見てないもんね。この子さっき下にいた子だ。あなたはお初。お初。何やった。あなたお初だね。確認、確認、確認。うん、え、超可愛い、この子。甘えん坊。あれ、なんか泣いた。
った。コモンマーモセットっていうお猿さんです。おーおーおお。こんにちは。うわあ。なんだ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 。うわあ。すごい。お邪魔します。うわあ。来るかな。ここは相当いるよ。これなんで切んの。本物ですか。はいはいはい。グリーンイグアナ。グリーンイグアナ。え？なんかケージから出て寝てんだけど。端から行こう。こっちからいいですか。大体うちにいる子たちが保護されてきたことばっかりで、あ、警戒心が強いんですよね。わかります。何の声？モモンガがいるんですけど。モモンガこんな声なんだ。そうなんです。ちょっと。警戒心が強すぎて全然出てきてくれないんですよ。アフリカチビネズミ。あ、名前にチビ入るんですか。そうなんですよ。へえ。こんなもんじゃない。大体五円玉ぐらいって言われてるんですよ。ちっちゃ。アフリカヤマネっていう。あ、中にいる中にいる。この子が5匹ぐらい。はい。5匹います。アフリカヤマネが。アフリカヤマネが5匹。はい。ステップレミングっていう動物なんです。ステップレミング。はい。めっちゃ可愛いぞ。あら、ちっちゃい。おいで。こっちこっちこっち。あ、2匹もいる。かわいい。ゴールデンハムスター。ちょっと眠気まなこな。寝てます。かわいい。白いハリネズミなんです。白いハリネズミ。アルビノなんです。へえ。あ、しっかりトゲだな。痛いですよね。痛いですね。あ、ちゃんと刺さるわ。おお、ちゃんとチクって刺さるわ。アルビノのハリネズミだって。いたいた。あら、仲良しね。黄色の子と青の子ずっと隣にいる。あ、出てきた。いるいる。顔出してる。今リスちゃんがいた。チンチラちゃん3匹。そう、上に挟まってる子いるよ。灰色の子が1。大きいね、あなた。お母さんがこのふわりちゃんって子なんですけど、はい、この子が今降りると、奥にもう一匹いた。かわいい。寝てた。あ、ママってなってる。戻りたい。ママとも行こうか。戻りたいか。ごめんよ。よいしょ。あ、戻ってた。あ、すぐ近くで。あー、ちんちゃんかわいいな。目と鼻の位置がかわいい。下にこうやって下がって、あの、よく行ってた公園に、はい、触れ合えるスペースがあって。あー、わかりました。モルモットをね、あの、膝にタオル敷いてね、よく抱っこしてたな。すごい角度だな。へばりついてますね。首が多分鳥ちゃんだけで結構いるよ、これ。いますね、結構。え、オッケーオッケーオッケー。めちゃめちゃまだいる、まだいる。めっちゃまだいるわ。あれがモモンガの保護した子なんですけど、はい、ここから結構25ぐらい。 25? はい。なんかパンパンだよ、だってこれ。そうなんです。え、中にパンパンに詰まってる。上見てこれ、大量にスパイに張り込まれてるよ、これ。すごいね。あ、ゼリー食べに来た。まずまずまず。お、かわいい。落ち着いた。パンダマウス。あ、本当は柄が本当パンダみたい。そうなんです。あ、かわいい。あ、出てきた。出てきた。おお。おお。あら、おっきいウサギちゃん。かわいいね。鼻がモコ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 してる。ライオンラビットのお団子ちゃんです。ライオンラビット。はい。なんかここにちょっとこう縦紙があるのわかります。はい。それがちょっとライオンっぽいんで。へえ。ここが。眠そう。とアゴちゃん、まん丸だな。痛さチェック、ちゃんと痛いわ。しっかり食い込むわ。ヘルマンリクガメ。すごい綺麗な甲羅。お野菜いっぱい食べたんだね。小松菜。あ、やっぱ小松菜大好きなんだな、リクガメ。これデグーなんですけど。あ、デグー、はいはいはい。8匹のデグー。え、待って、こっち、あっちより多いぞ。しかも子供いる。ここ20匹いる。20匹20匹のデグー。30匹ぐらいデグーでいるんだ。これはハリネズミに似てるんですけど、はい、シメハリテンレックっていう。あ、短い、ちょっと、はい、え、顔つきがちょっと違う。ちょっと違うんですよ。ハリネズミって木登れないんですけど、はい、この子たちどんどん木登り得意で、登ってくんですよ、いろんな動物がいるな。すごいわ。色が明るめだ。そう、ファイアーフライっていう。
あ、かわいい。おとなしい。基本的におとなしいじゃないですか。うん、僕の家のやつ、たまたま荒い、荒くて。結構飛んできますね。でもね、可愛いのよ、それも。それも可愛い。手のかかる方ですね、可愛いから。わかります。可愛いですよね。可愛いです。おーとか言いながら。コーンスネーク。スネーク。はい。綺麗。わ、目可愛い。ヨコちゃんもいた。おー。あら、栄養たっぷりか。尻尾、ね、でっぷりしてるから。尻尾がね、太くなってくる。ぷっくりね、丸くなる。ちょっと待っててもらっていいですか。はい。あと、じゃあ、コオロギは何匹で買いました。いや、コオロギ100なんですよ。わかりました。終わりました。え、メンフクロ。はい、メンフクロ。なんかすごいカメラと目合ってる。おとなしいね、あなた。猫ちゃんも来た。あと1匹猫がいるんですけど、見当たらないですね。見当たらない。下に多分下にいる。で、以上です。以上。相当いますね。結構いますね。いや、結構ですよ、はい、本当に、はい。あ、初めて見る。あ、なんかめっちゃ逃げられた。逃げてった。いやー、本当にこの旅はマサイの家からスタートして僕の家に行き、そしてそこからね、いろんな、方のところに行って、佐賀にまで行って、そして戻ってきてという形だったんですけど、すごい。九州まで。はい、九州まで行きました。今回結構な長旅ではあったんですが、まあでも本当にあれ24時間分ぐらいで全部撮り終えてると思います。アニマルハウスゆきさんの家で、なんと数字がこうなりました。1107匹です。それは、それはでもということで、この企画終了でございます。1000匹いったら終わりだったんですか。そうなんです。あ、帰れますね。で、ここに着いた時には800ちょっとだったんですよ。あ、そうだったんです。なので、100匹以上確実にいるということが分かりましたね。100何十匹、まあ、200匹ぐらいいるってことが分かりました。よかった。ありがとうございます。よかったね。この後ももしかしたら撮影があるかもしれないと思って、いろんな方と連絡取ったりとかしてたんですけど、ここで目標達成ですので、あの連絡させていただいた方に、あの家にはまた僕行きます。また別件で行きます。よろしくお願いします。いやー、ということでクリアです。やったー。ありがとうございます。本当にいえいえいえ。お魚さんとかももんがちゃんとか、ももんがちゃんとかもね、その数によりガーンって数字がもうバカーって上がって、1107匹だったんで、その100匹コオロギなんですよね。コオロギの100が乗ってるんですよ。あー、乗ってるんですね、はい。まあコオロギ行ってなくても1000超えればよかったんですよ。そうなんです。だからコオロギ数えなくても1007匹なんで行ってたんですよ。いや、すごいわ、マジで。ようやく終わったね。だって1000ってすごいですもんね。1000はもうすごすぎますよ。よく達成できましたね。いや、マジで無理だと思ったんですけど、お世話で1日潰れるぜ、これ。僕は10時間ですね、1日お世話。うーわ、すごっ。いや、でもかかりますね。かかります。で、水のね、替えとかね、はい、床材とペットシーツとかの替えだけでも時間かかるし、ご飯のね、解凍だったりとかね。いや、本当に責任持ってやられてるっていうのはちゃんとね、一目見れば分かりましたね。企画クリアしたんで、僕はちょっと家に帰りたいと思います。おめでとうございます。すいません、ありがとうございました。終わりました。お疲れ様です。私、ちょっと旅出てたじゃないですか。はい、九州の方行ってました、はい。目標を掲げて僕旅出たんですよ。なんと私、シルクロード、はい、生き物1000匹に会って帰ってきました。1107匹の子たちに会ってきました。しかもオーバーしてる。すごい、すごい。ワンちゃんとかお猿さんとか、うん、フクロウとか、まあ、カエル、トカゲ、もう1000匹行かなければ帰れなかったんだけど、1000匹行ったんで帰ってきました。わー、すごい。なんとかこの撮影、この撮影の1個前に実は撮影があって、それまでに間に合いました。まあ、たった1日で500キロ、まず車で。やばやばで、歩きとか走りとかね。で、他の撮影もいろいろあった上でそれやって、で、飛行機も乗ってるんで、もう一生移動しまくって終わりました。やばい。本当にいろんな生き物たちに会って癒されて帰ってきました。そういうテンション多いな。うん、いや、これを全部まとめた動画を撮ってるんで。そう、本当いろんなワンちゃん、ゴールデンレトリバーとか、まあ実は1匹目ちくわからスタートするんで。あ、いいね。だからマサイ動物だね。そう、だからマサイしてる。すごかったよ。数えたらしかも1000匹。しっかりカウンターして、で、この動画を見ればほぼほぼ動物博士になれる。いや、素晴らしい。そう、
マジで図鑑レベルなんで、うん、ちょっとねこの動画は夏に出てると思うんですけど、うん、動物ってすげえ癒しなんですよ。で僕めっちゃ大好きなのね。でやっぱり好きがやっぱエネルギーとなると思うんで、うん、本当に大好きなこと何かなと、やっぱ俺生き物だな、うん、ちょっと生き物に自分から会いに行くって企画やりたいなと思って、で帰れませんとかけたいな、よし千匹に会いに行こうってやったら、はい、まあ、癒されたんですけど正直言うとちゃんと疲れました。いや そうだろお前は一匹しかいねえから、俺は一匹しかいないからその企画が終了しましたというお知らせです。それはお疲れ様、それはすごいわ。まあ、皆さんちょうどいたのでね、報告という形で、いやお疲れ様、疲れ様ました、やったー、まずおめでとう。あのチャンネル登録とグッドボタンぜひともよろしくお願いします。せーの、アデュー。動画見てくれてありがとう。セカンダリー、ツイッター、インスタグラム、おすすめ動画ここにありけん、チャンネル登録よろしく。せーの、アデュー。よせまずいよ、今年の漢字はダイヤモンド、1000万人目指そう。